富士重工業が展開する自動車ブランド、スバル。日本国内は、もちろん、海外でも根強い人気を誇るメーカーですが、現在、特に、アメリカ、カナダ、オーストラリアでの販売が絶好調で、2014年度の販売台数は、それぞれの国で過去最高を記録。特に、アメリカでは、3年連続で、前年比 20% を超えるなど、快進撃を続けています。ちなみに、アメリカにおいて、7年連続で前年実績を上回る唯一の自動車メーカー。さて、映像には、そんなスバルが過去に生産していた車、レオーネの姿が。自然にできたと思われる大きなくぼみに自ら入っていき、そこから、独力で、ほぼ直角の側面を駆け上るという挑戦を行っています。状況からすると、成功は、ほぼ不可能に見えるこのチャレンジ。映像を見た外国人から、様々な反応が寄せられていました。